7月16日、岡和地町でアマゴつかみ大会が行われ、多くの家族連れなどでにぎわいました。アマゴつかみ大会は、岡和地区の豊かな自然に触れ、地域の人たちの交流を深めてもらおうと、岡和地区まちづくり協議会が毎年開催しています。この日は、地域に住む家族連れなどおよそ200人が参加しました。会場の魚井川には幼児用から大人用まで4つの特設生けすが作られ1000匹以上ものアマゴが放流されました。参加者らは勢いよく泳ぐアマゴを夢中で追いかけ次々に捕まえては歓声を上げていました。もっと楽に取れるかなと思ってけど、思ってヌメヌメした。やっぱりみんながこうやって来れるのはいいと思う。